質問、教授を先頭にした大名行列みたいなのはありますか？回答、あるところにはある。ドラマなどで有名な教授を先頭にして医者が列を作って回診をする、いわゆる教授回診のシーンですが、ドラマみたいな綺麗な列は見たことないですが、現実にも存在しています。教授回診にはその診療科ごとの特徴やその科の教授の癖みたいなものがあるんです。僕も学生時代にはいろいろな診療科の教授回診を経験しました。例えばある診療科の教授は回診中は必ず階段を使うので、医局員全員が毎回1階から7階まで階段を上らなくてはいけなかったりしました。英語大好きな教授が教育目的で日本語禁止回診をすることもあったり、患者さんの前で医学生に難しい質問をして答えられないと、こいつも僕が教育してちゃんとした医者にしますんで安心してくださいと毎回マウントを取るマウント教授もいました。僕も学生時代は何も分からずにただ教授回診について回っていたので、教授からの質問に答えられず勉強不足だとよく怒られていました。今では怒られることはなくなり、僕自身が回診の列の先頭に立つこともあります。僕もあの頃に比べるとだいぶ回診しましたからね。その他の質問はコメントへ。